やっほーみんな、エイカだよー。今日はうちがマイクラやる出番だよ。やったー。さ、エイカちゃん準備はいいですか？いつでも冒険スタートする準備できてるよ。エイカちゃんは今日どんな世界でサバイバルするの？1億シリーズです。出たー、1億シリーズ。わー、1億シリーズだ。今回エイカちゃんが1億集めるまで終われないアイテムは、ひまわり。うちの好きなお花来た。今目の前に広がっているひまわりたち。今回は様々なミッションをクリアしていくことで1億個集めていきましょう。今回はミッションクリア形式なんだね。ちなみに今回は、1億個集めることで、素敵な景色を見れるかもしれませんよ。え？どんな景色なんだろう？そして今回はご覧の個数でイベントが起きるようになっています。どんなことが起こるんだろう？ワクワクだよ。では早速ひまわり集めスタートしていきましょうか。まず最初の目標は10個。このひまわり畑の中ですぐに達成できそうだね。はーい。まずは10個集めれたよ。これでまず最初にゲットできるアイテムは、なんか別の見た目のひまわりが出てきたよ。領域っていう名前らしいけど。なにこれ？右クリックして使えばいいのかな？ほにょ。おー。ひまわりを自分で咲かせられるようになったー。これで無限にひまわり咲かせられるじゃん。実質ひまわり1億個集められるようになりました。いやでも、ここからひまわり1億個収穫するってなったら、ものすんごい時間かかりそうだけど。いくらなんでも1億個収穫は気が遠くなりそうだよ。もちろんこれだけで1億個集めようとはなりませんけど、この能力が最後に繋がってきますよ。どういう風に繋がるんだろう。でもこれなら次の100個は余裕でいけちゃうよ。もう早くも2つ目の目標に届いちゃう？届いたよ。今日はアイテムが増えてくペース早めかも。わーい、ひまわり畑できた。夏らしい景色ですね。100個に届いたら、何をもらえるのかな？なんかいっぱいアイテムが出てきたよ。スポーンエッグと、笛みたいなアイテムが出てきた？なんじゃこりゃ？セブンくんも見たことないの？スポーンエッグだから、何かが出てくる系だと思うんだけど。ペルくんこれ、敵モブだったりする？いえ、エイカちゃんの仲間になってくれますよ。よかった、うちの仲間になってくれるタイプで。ただ、犬や猫のように懐かせるタイプなので、懐かせる用のアイテム、コップンを集めましょう。懐かせるアイテムがコップン。コップンで懐かせることができる動物なんていたっけ？うちたちが見たことない動物だったりして。コップンなら、スケルトンを倒して骨をゲットするのが手っ取り早そう。結構規模が大きい洞窟だけど、エイカちゃんいけそう？こういうところって敵モブがワンサカ出たりするけど。へっへん、うちもやるときはやるもんね。いつもセブンくんのバトル見てるんだから。それは心強いよエイカちゃん。じゃあ、いきなりスケルトンの群れに襲撃されてますよ。セブンくんの戦い方を思い出さないと、こういうときは、スケルトン同士に矢を当てさせるといいんだよね。いや、冷静すぎる判断。来た来た、スケルトン同士に当てれたよ。このチャンス、絶対逃さないもんね。よかった、切り抜けられた。地面に突き刺さってる矢の数がすごい。ここで起きてた激闘を物語っていますね。敵モブの種類豊富ですね。ここ、どうやらスライムチャンクみたいだね。今回のひまわり1億シリーズには関係ないですけどね。でも偶然スライムチャンク見つけられた時ちょっと嬉しいですよね。それってマイクラあるあるなのかな？ベイビーゾンビやだー。どんだけいるのベイビーゾンビ。ぴゃー。なんとか戻ってこれた。やっぱあの広さだと敵モブの数もすごかったね。そこら中からゾンビとか歩いてきてたもん。敵モブの襲撃が多かった分、必要なアイテムもたくさんゲットできましたね。おかげで欲しかったアイテムはゲットできたよ。スケルトンからゲットした骨を、コップンに変えゲット。それじゃあ、スポーンエッグ使ってみるよ。どんな動物が出てくるのかな？かーわいい。何このキュートな動物たち。今エイカちゃんが召喚したのは、フラワーフォックス。尻尾にお花やキノコを生やした特別なキツネです。コップン持ってみると？じゃあ、こっちに来た。かわいい。はいどうぞ、コップンだよ。やったー、懐いてくれた。これでエイカちゃんと行動を共にしてくれますよ。でもまだ出てきたばっかりだし、このお家の中にいさせたいんだけど、どうしたらいいかな？あ、そのための。そうです、もう一つアイテムありましたよね。このホイッスルで座らせることができます。それってフラワーフォックスのお座りを切り替えするためだったんだ。さあエイカちゃん、次のステップに行きましょう。今度はこの子たちを、大人に育てましょう。育てることもできるんだ。大人にするにはこちら、フラワー支柱をクラフトする必要があります。いろんな種類の花がここで必要になってくるんだ。フラワーフォックスを全員大人まで育てることができれば、その時点でひまわりを追加で1万個ゲットできますよ。フラワーフォックスを育てるのがひまわりを集めることに繋がってたんだ。
よーし、待っててね、お花のキツネちゃんたち。うちが今からとっておきのシチューを作ってあげるからね。ちょうどスタート地点のすぐそばに、花の森バイオームがありましたね。ここでフラワーシチューの素材全部集まっちゃう？いえ、このバイオームにはないお花も必要なんですよね。ここで揃えばすぐにフラワーボックスたち大人にできたんだけどな。翡翠蘭が、シチューの素材に必要ですからね。沼地バイオームだ。タンポポミーッケ。翡翠蘭は、沼地に行かないとないとして、ヤグ、ル？ヤグマルギクだね。いや、ヤグルマギクです、主さん。もう、いつまで経っても覚えられない。あそこにあったよ、セブン君がなかなか覚えられないお花。ヤグルマギク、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 ヤグ。あったよ、これだよね、翡翠蘭。これでフラワーシチューの素材が揃いましたね。はーい、みんな、召し上がれー。美味しいシチューを食べて元気に育ってね。あれ？フラワーシチューに、全然反応してくれないんだけど。さっきコップンをあげたばっかりなので、お腹が空いていないのかもしれませんね。でも、フラワーボックスたちはコップンに反応してるよ。置き方が悪かったのかな？もっとフラワーボックスに近いところに置いてみます。キノコのキツネちゃーん。大人に成長しましたけど壁にめり込んじゃってます。早く出てきてー。よかった、壁にはまったりしてなくて。こちらが大人になったフラワーボックスです。全体のサイズと、尻尾の植物が成長してるね。あ、また壁の中にめり込んじゃった。大人のフラワーボックスには、この家はちょっと狭いかもしれませんね。わかったよ、ペル君。やっぱりシチューの置く場所が違ったみたい。体に触れるぐらい近い場所に置くといいみたいですね。はーい、これで全員大人になったよ。ミッションクリアです、エイカちゃん。ひまわり1万個ゲットです。これでまた次のステップに行けるね。さあ、次のアイテムは？次のアイテムはあれれ？ペル君、アイテムが何も来てないよ。不具合起きちゃった？いや、不具合ではないので安心してください。でも、今エイカちゃんちゃんとボタン押してたよ。アイテムが出たり、メッセージは特別出ていないですけど、確実に変化は起きましたよ。フラワーボックスがさらに成長しておじいちゃんに。いや、フラワーボックスの成長はこれ以上ないですから。お花。ちょっと調べてみましょうか。お花だったら、どんな種類でもいいのかな？でも、お花を摘んでも出てくるのはそのお花だよ。お花じゃなくなってる。なになに、出てきたアイテムは、エンチャントされた石の句は？どんどんお花を摘んでみましょう。エンチャント付きネザライト防具も出てきた。やったー、これで防御がめちゃ強くなるよ。レギンスとチェストプレートでも出てきてくれないかな？今度は不死のトーテムも出てきましたね。不死のトーテムまで。ヘルメットは今回は大丈夫そう？うん、この麦わら帽子うちのお気に入りだもん。ヘルメットがない分は、ダメージ軽減エンチャントで補えばいいですからね。あ。レギンスも出てきてくれた。レギンスとブーツ、両方ダメージ軽減ついてるし、もはやチェストプレートは必要ないぐらいなんじゃない？うん、でも、ダイヤの防具も出てきてくれたよ。エイカちゃんの防御力が一瞬で最強状態に。エンチャントされた金のリンゴも出てきたよー。これはもう鉄壁になったんじゃないの？装備もお花のパワーでバッチリ揃ったところで、フラワーボックスたちと一緒に中ボスに挑みましょうか。中ボス？エイカちゃんグッズ、期間限定販売中。大人になったフラワーボックスは、一緒に敵モブと戦ってくれるようになりますよ。戦闘力もあるんだ。次の目標はミュータントゾンビを倒すことです。フラワーボックスたち、一緒に戦おう。みんなミュータントゾンビに向かって攻撃してった。砂漠のフラワーボックスちゃーん。ちょっと待って、みんな攻撃ストップ。あっ、倒しちゃった。いや、まだです、エイカちゃん。復活しますよ。早く倒さないと。みんなフラワーボックス、ミュータントゾンビに大ダメージを与えたものの、引き換えになったものは大きかったですね。フラワーボックスちゃん、ここからはうち一人で行くよ。ミュータントゾンビを倒して、ひまわり100万個到達です。次はアイテムゲットできるかな？いろんなアイテム出てきた。ネザースターと、アメジストの塊が出てきたよ。でも、この二つを使ったレシピなんてないよね。いや、エイカちゃん、これは作業台でクラフトじゃなくて、アイテムを地面に投げて合体させるタイプだよ。なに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 ？魔法の杖が出たー。すごいすごい、こんなアイテムの作り方もあるんだね。さあ、エイカちゃん、この魔法の杖を使って、花のボスを倒しに行きましょう。
お花のボス。エイカちゃん、こちらです。ここをちょっかぼりしていくと、ボスの元へ行けます。地下深くにいるってこと。どんなボスが待ち構えてるんだろう？うわぁ。うわぁ。この大きなお花がボスなの。はい、名前はボイドブロッサム。花だけど、ちゃんと石があって攻撃してくるんだ。マイクラの世界のボスって何でもありなんだね。お花から出てきた防具のおかげで、ダメージ量はかなり抑えられています。あのトゲ攻撃、ハート一つしか減ってなかった。この魔法の杖すごーい。もう使いこなしてるじゃないですか。ちなみに魔法を使うにはマナが必要で、しゃがむことでマナの回復を早めることができます。ちなみにエイカちゃん、今ボイドブロッサムには攻撃がつかないよ。どうしてどうして。周りにピンクのお花がいくつか出てきましたよね。このお花は、ボイドブロッサムに回復効果を与えます。これをすべて壊すと、再びダメージを与えられるようになります。でも簡単に壊せるし、すぐにまた攻撃できそうだね。はい、全部壊せたよ。これでまた魔法が効くようになった。いっけー。体力半分突破しました。再びピンクのお花が展開されます。今度は何かに囲まれてるよ。頑丈なツタです。無理やり引き剥がしましょう。これ、ツルハシとか斧とかで早く壊せたりできないんだよね。毒になっちゃった。ツタに囲まれたお花、破壊完了です。よかった、エンチャント金輪をお花からゲットできて。いけー。ラストフェーズだよ、エイカちゃん。ピンクのお花をまた壊して魔法で攻撃すれば、今度こそ倒せそうだね。でも、下に囲まれたお花が多くなってる。体力管理には気をつけてくださいね。よっしゃ、これで下に囲まれた花は全部壊せたよ。ダメージを与えられるようになりました。いっよーし、最後の魔法決めちゃうよ。ボイドブロッサム、討伐完了です。ひまわり1億個達成。やったー、全部のミッションクリアできたよ。ひまわり1億個を記念して、それでは行きますよ。うっわー、すんごい綺麗。リアルな世界でひまわり畑だー。これが今回の動画で一番お見せしたかったんですよ。あ、このひまわり畑をエイカちゃんに作ってもらうために、あのひまわり領域展開できるアイテムがあったんだね。ひまわりをゲットする以外にも使い道があったんだね。ということで、この景色が綺麗だと思う人はぜひ高評価ボタンとチャンネル登録してくださいね。とっても綺麗。